どうも皆さん、明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。ってことで新年の挨拶からスタート、年末ダンジョンパート3、まずは今まで通り、装備の回収、オーバーウォッチの穴の銃に、01防具意識。穴の銃はマインウォッチモッドで、オーバーウォッチ系のアイテムを大量に追加するにょん。しっかり回復もダメージも、どっちも打てる銃になってるぜ。一応穴の防具を切ると、麻酔とかも使えるんだけど、防御力がゼロで致命的だったからやめた。俺はついにフルセット。前回まで変態な見た目だったからな。まあ中身はどうせ変態だしどうしようもない。俺はついに映しても平気な見た目になったわ。前回まで、だいぶアウトに近かったからな。俺は銃の強みがあった。あとアイス&ファイアの防具。UK のそれも、アイス&ファイアだよな。こちら、トロール防具となっております。最初から最後までトロール防具。強いバージョンのトロール防具になっただけ。実際トロールだし、仕方ないね。今回はそれぞれに、銃が支給されてるな。俺が UMP45、モグが強みで、俺はソンブラの銃とゼニアッタのオーブ、それで、UK がルシオの銃、これでわかるかな？今回は、年末ダンジョン FPS エリア、サムネとタイトルでも暴れてはいた。それで穴の銃、ちゃんとこうやってダメージも出せて、モード切り替えすると、回復の弾も撃つことができる。間違えて敵のこと回復しないでね。普通にそれやらかしそうだなこの銃。それじゃ装備紹介、まずは私から、回復とダメージを出せる穴の銃に、仮面ライダー01防具、フルできると跳躍力が上がるぜ。最初にゲットした、ベルトも含めてフルね。次がモノポテ、無限付きの UMP に SOCOM 防具、これでやっと見た目がまともになった。前までまともじゃなかったとでも？パート1と2の自分を見れば一目瞭然。次が俺、無限付きの強みに、海王防具、アイス&ファイアので、攻撃力が上がって、水中呼吸がつく。水中呼吸はガチで意味ないから注意ね。次は俺だな、ゼニアッタとソンブラの武器が入ってて、防具はアイス&ファイアのドラゴン防具フル。それで食料が、ベターダイビングの、調理されたピーパーになってるわ。サブのオチカに出てくる、魚のやつだな。ちなみに撮影の時、これの存在完全に気づいてなかったわ。ダンジョン攻略では一切活躍しなかった。最後が UK、ルシオの銃に、山岳トロールの防具フルセット。でもここ FPS エリアでしょ？遠距離ダメ軽減は普通に強い。さすが強化版トロール防具だぜ。それでダンジョン攻略だけど、この部屋なん？この部屋はとある部屋が元ネタになってる。だけど気づく視聴者の方はいないかも。このチャンネルの、最古の動画が元だな。俺たちはわかる部屋だよね？わかるも何も、私たちが一番やってたゲームが元、CG の海岸線の VIP となっております。マジで伝わる視聴者いんのかよそれ。わかる人には確かにわかるかも。そしたらそろそろ進んでいく。それでこっちは、お、なんか見たことあるアイテムが設置されてる。奥端のジャンプパッド、エイペックスモッドのアイテムで、これに乗ってジャンプすると、めっちゃ高く飛べる。正確には、乗ると跳躍力上昇がつくっぽいね。これで進んだ先が、FPS エリア最初の戦闘だな。というか私、01装備で跳躍力ついてるから、実はジャンプでダンジョン脱出できる。それを制作者がするの一番アホだろ。この奥は、なんか建物があるけど、奥にまた、パスワードかかったドアもあるね。はい、ここでクイズ。この建物は何でしょう？ヒントはサブチャンネル。メインだけ見てる人には伝わらない。この形は、ああわかった。タルコフのカスタムのインテリだ。そう、この中に先に進むパスワードが隠されてる。めっちゃガンマキされてるけどな。ゲリラモッドのゲリラたちがお出迎えだな。左からタギーラ、キラ、右のこいつは、一般のスカブだわ。一般のスカブが火炎放射器持ってるけどね。そしたら早速潜入、お邪魔します。N丸K の集金です。紅白歌合戦見ましたよね。俺たちはモニングループとして出場してるからね。ライベータってグループ名で歌ってるわよ。入って左はトイレ。トイレで3人でガンマチしてたな。それガンマチ的なそういうやつでしょ。12は10、穴の場合を、あーもうめんどくさい。剣で殴った方が早い。FPS エリアの要素前提。そもそも私の持ってる穴の銃回復用だしね。そしたらここの扉を閉じてっと。まだ中にリーズとモグがいるんだけどね。というか UK 勝手に行くな。トロールだから仕方ないね。いや、ゲリラ案外強いな。一旦下がろう。おいおいドア閉まってるじゃねえか。ちょっとちょっと、俺たちまだ中にいる。しっかりドアロックもしておかないとね。申し訳程度のエイペックス要素。それでこの部屋、さっき俺が減らしちゃったけど。FPS エリアだし銃で。銃で戦って、あーもうじれったい、剣で殴った方がいいわやっぱ。ここの角にパスワードある。おー、やばすぎやばすぎ。そこの角はね、近接武器持ったゲリラがガンマチしてるわよ。マジで性格の悪いゲリラの配置だなこれ。私の性格が反映されてるからねこのダンジョン。ここまでの3パート分で、まともな性格じゃないことは透けて見えるよな。さっきからちょいちょいチェストはあるけど、パスワードはない。というか正直、インテリな時点で確定でしょ。まあどの部屋にあるかは大体予想つく。うおー、プログライズホッパーブレード、炭酸
乾電池15本で動く武器。ちなみに一応、さっきから置いてあるチェスト、タルコフで実際に漁れる場所に置いてあるわ。ここは確かジャケットがかかってた部屋だな。ジャケットとは似ても似つかない見た目だが。マイクラにそんなもの実装できないしね。下の階は見終わった。あとは上の階。皆さんインテリ部屋が気になると思いますが、メインは最後に取っておく派だから私。エビフライ定食で味噌汁を最後に取っておくんでしょ？それめっちゃ懐かしいな。何のシリーズで言ってたネタだっけ？ゲリラのマルチのやつじゃない？そういえばそうだったな。なんか懐かしいぜ。薬品が湧くとこも制圧。そしたらあとはインテリかな。それでは皆さん、準備はよろしいでしょうか？うおーおーと次思ってた倍以上の敵いるんだけどこの部屋。めっちゃ近接のゲリラが脱走して出てきたぞ。明らかにこの部屋だけ敵多いもんな。まあつまり、そういうこと。FPS だろうが関係ねえ。殴りやっぱり HP ハート半分しかない。そりゃあの中殴りに行ったらな。とりあえず私は、背後から味方の回復に努めよう。リーズが死にそうだから回復し、今明らかに当たってたと思うんだけど、弾抜けしてたような感覚だったな今の。あとは奥の敵、こいつも倒して、これで制圧。それで奥のチェストは、359って書いてあるインテリジェンス。まあ EFT プレイヤーなら、そりゃここに置くよね。というか私、意識してたわけではないんだけど、なんか全員いい感じに色が違うっていう。赤青黄色、緑と黒、めっちゃ戦隊モノみたいな色してるなこれ。多分モノポテという系は追加戦士。そしたらパスワード入力して、先に進もうか。ここのドアの閉まる速度、もうちょい遅くていいと思うんだよね。さっきから誰かしら取り残されてるしな。そこはいじれなかった。私のせいじゃない。それで次の場所はどんな場所が。レバーを引いたら、ペイロードを護衛してくださいってチャットが。やばいあいつライン歯茎だ。ソロで突ってきた。タンク即死とかいう一番最悪なやつじゃん。マインウォッチで追加された敵もぐみょんね。オーバーウォッチのラインハルト、リーパートレーサー、それともイラトルシオがいたが、片っ端からぶん殴る。オーバーウォッチ対決崩壊。あとはこっちに一人で残ったルシオ。たまに本家オーダブルでも起こるやつ。最後の最後に一人ヒーラーが残るやつ。なんか変なアイテムドロップしたが、あー気にしないで。これオフにできなかっただけ。モッドの都合、どうしようもなかった。ゲームルールのドロップ品はオフになってるんだけど、それでもなぜかドロップするっていう。というかこれ、今気づいたけどちゃんと貯めれるのか。なんで今全部俺に当てたの？ちょうど目の前にいたのが悪い。それでタルコフ、オーダブルと来て次は、次の FPS、何があったか、FPS ではないが、ゼロシーバートとかか、制作時期の都合まだリリースされてない。じゃあサブチャンでやったゲーム全滅じゃね？まだ一つ、このゲームが残ってる。これ何が元ネタか一切わからない。一回だけ実況した、シャッターラインが元。そんなん誰が覚えてんだよ。マップはそれが元だけど、敵はゲリラ祭り。しかも強いやつだらけ。マジで一瞬で HP 持ってかれるんだが。飛んでるゲリラがやばい。集中攻撃。ジャンプして殴りに行くべき。ゲリラの的になりたいのであれば。的になりたい。うおうおお。機として的になりに行くやつ初めて見た。この世に誰一人存在しないんじゃない？ふ、また私がオンリーワンになっちゃったか。マイナス方面にオンリーワンだぞ。イカれすぎててオンリーワン。先駆者になるのが、YouTube 成功の秘訣。的の先駆者とかいうパワーワード。奥の狙撃兵を倒したら、あと俺の目の前のやつだけ。むしろ UK のそれはどういう状況なの？ゲリラの前でめっちゃ棒立ちしてないか？このエリアで俺がゲットした銃、適当に撃ちすぎて耐久なくなった。その結果がゲリラの目前で棒立ち。これでここも制圧だな。パスワードも奥にあった。そしたらこれ入力して、先のエリアに進もうか。それで次。次のエリアが FPS エリアラスト。要するにここのボス戦ってことだな。皆さん、準備はよろしいでしょうか？家の屋根抜けちゃったからちょっと待って。どういう状況で通話してる？ちょっとで済む問題じゃないだろそれ。それでは FPS エリアのボス。ここはすごく悩んだけど、ゲリラモッドのロングレッグ。普通にゲリラボス。最後の最後で FPS 要素消えた？ゲリラ世界エリアでもあるからセーフ。ボスだけじゃない。UNK ソルジャーもいる。UNK ってアンノーンだよな。ゲリラ世界でも同じ話したわ。ゲリラモッド、攻撃力がめっちゃ高い敵。UK ソルジャーを早く倒さなきゃ。背後がめっちゃ怖いのは気のせい。ロングレッグ、爆破武器じゃないと1とかしか入らない。ただし誰も爆破武器を今回配布してない。制作者の性格で難易度が鬼畜になってる。私が回復する。サポートは任せろ。ならロングレッグを浮かばせるのは任せろ。浮かばせて何になるんだよそれ。前回からの取っておき、ピクシーワンドね。なんなら金瓶をも食べた。そして遠距離耐性のあるボール。俺がタンクになる。その隙に攻撃。マジでこっちに攻撃来なくなったな。やばいこいつ近接攻撃そもそも効かないわ。ジャンプして殴る意味なし。待ってロングレッグがなんかチャージ。はぁ始めたー。アップな。マジでトロールでよかった。米印防具の話です。というか
景が浮かばせてるのはいいんだけど、ちょっとずつこのボス外行ってない？やっぱり防具の話じゃなかったかも。いやー、俺トロールでよかったわ。ボスの HP 残りわずか、なんだけど、ボスにバカでかいクリティカルマーク出てる。敵でも回復武器持ってると出ちゃうんだぜ。でもこれでロングレップ撃破、だいぶ長期戦だった。残留紙面でレーザー出してきたんだけど。でもこれでロングレップも撃破、爆発武器ないとさすがにきついボスだったわね。明らかにお前のせいだよな。それでなんか、チェスト出てきたが、これも設定で消せなかっただけ。もう見て見ぬふりしてほしいかな。あのチェストは見えてない。誰にも見えてないんだぜ。これで FPS エリアもクリアだね。そしたら今回はここで終わり。次回で年末年始ダンジョン最終回。2023年も頑張っていくから、今年もよろしくなんだぜ。そしたら次回、マイクラ史上最強のボス現る。今一瞬モザイク貫通して何か見えたぞ。それではご視聴ありがとうございました。